チャーリー。なんだろう。チャーリーか。ちょっとでかい。お土産にいいじゃんこれ。お食った。あれなんか違うなこれ。チャーリーか。チャーリーお土産追加。来たこれはすげえ。おーっと強いおーすげえ。あマジで切れた。切れた。マジか。マジっすか。何があるんだろう。めっちゃでかかったな今のうわハリスズリズリ。
ダメか。2.55 でも細かったか。なんてこった。やっちゃった。軽く55は超えてるな、今のは。すげえ重量感だった。なんだこれ。おでっけえ。
あ、マダイだ。よいしょ。でっかっ。うお。やりました。マダイ63センチ。俺は引くわ。やりました。なんか来た。なんだこれ。よいしょ。めっちゃ怒ってるよ。おエア抜き開始。あ、エアが抜けてった。あ、抜けた。おおすげえ。はい、ということで結局、このマダイ釣ってからは何にも釣れませんでした。いやー、もう本当なんか地図見えてんだけど全然食わないですね。深瀬じゃダメなのかな。多分カニでやると食うと思うんですけど、まあなんかコマ狭いても全然興味持ってない感じだったんで、今日はちょっと無理かなと思います。とりあえずマダイ釣れてよかったです。